こんにちは。どんなことも可能であるプロフェッショナルコーチの上杉恵里香です。今日は8月24日に出ます書籍についてご紹介させていただきます。こちらですね。組織が結果を出す非常識でシンプルな仕組みです。こちらはまだ発売前なんですけれども、私はこの本を発売に先駆けて読ませていただきました。ものすごくですね、こちらはまあコーチング、コーポレートコーチングをテーマにした小説になっているので、ものすごくこう臨場感あふれる物語で、とても自分自身が引き込まれました。かつ私は、まあ、長女なんですけれども、まあ、大切な弟と妹がいて、まあ、この主人公である西山雄介さんという人がいて、まあ、そしてそのお姉様が出てくるということもありまして、こうものすごくこう自分自身の私事として読んでいる部分もまあ少しあったかなという気がしています。まあ、この本を読む中でものすごく自分の中にヒットした言葉やフレーズ、まあ、そういったことがたくさんあったので、いろんなところにこう、まあ、ハイライト、蛍光ペンでですねハイライトを引きました。まあ、そういったところを時々読み返すだけでも、その後自分の中でたくさんの気づきがあります。まあ、今日は、まあ、その中であるワンフレーズをここで紹介してみたいと思います。まあ、208ページなんですね。208ページにこんなことが書いてあります。人間って一人では生きられない動物だけど、集団になることでいろいろな問題も生まれるものなんだよね。でも人と一緒にいるからこそ、今までのスコトーマが外れてすごい力を発揮できる。人と人とがいい影響を与え合う、つまりエフィカシーを高め合えるのが最強の組織の在り方なんじゃないかな。まあ、ここを読んでですね、とても短いフレーズなんですけれども、ものすごいエッセンスがここに凝縮し込められていると私自身は感じました。人と人とがいい影響を与え合うということですね。まあ、人と人とが集まることで、まあ、いろいろな問題も生まれる。それも実際に事実だと思います。私も今までさまざまな場面でいろいろな人たちとご一緒し、いろいろな人たちのお話を聞いてきました。その多くがですね、やはり人間関係に伴うことであると感じるんですね。まあ、職場での問題、家庭での問題、まあ、学校では子どもたちもさまざまなお友達との関係についてこう、まあ、悲しくなったり辛くなったり、あるいはと同時に喜んだりするわけなんですけれども、そういった人と人とが出会った時に、どんな時にも誰とでもいい影響を与え合うことができれば、それはですね、その方もハッピーですし、お相手もハッピーですし、周りにいる人たちもみんながハッピーになる。まあ、その世界を、まあ、私自身は、まあ、目指していきたいと思っていますし、それを実際に作っていくということを、まあ、ゴールにして実践もしています。まあ、誰かと誰かがいて、そこでいい関係ができる、
誰とでもいつとでもできれば、この世の中から問題はなくなってしまうくらい、みんなが幸せな世界が実現するように感じています。まあ、今紹介したこのフレーズ、このフレーズが実際にですね、実現できるようなエッセンスがこの書籍の中にたくさんたくさん詰まっています。皆さんももしかしたら人間関係でもう少し改善したいなと思うことを持ってらっしゃるかもしれないですし、その方法を一生懸命見つけていらっしゃる方もいるかもしれません。そういった方にですね、ぜひこの書籍を手に取っていただいて、この書籍の中に書いてあるさまざまなエッセンスをご自分の生活の中に取り入れてみられると、何かですね、皆さんが抱えている問題や皆さんがもっとこうであるはずだというその望む姿に近づく、そんなヒントを得られ、実際に皆様の周りの人間関係もどんどん変わっていかれるのだと思います。この書籍のすごいところは、また後ろにですね、さまざまな言葉の用語例があります。用語集があるんですね。さらに、コーポレートコーチングの、エッセンスということで、各章のこうエッセンスがですね、2、3行にわたって書いてあります。ですから、コーチングを実際に学ばれている方、コーチングを学んでいるけれども、このあたりどうなのかなって疑問を持っている方の、そういった疑問にも具体的に答えてくれるものです。小説として読むこともすごく楽しいですし、そこでも気づきがあると同時に、それだけではなく、コーチングの用語についてもっと理解したい、あるいはコーチングの私たちに示してくれているその理論をですね、もっと体系的に学びたいという方に とりましても、ものすごく平易にというんですかね、とてもシンプルに書かれているわけなのです。ここに書いてあるように、非常識でシンプルな仕組み、ものすごくそのタイトルの通りのことがこの本の中で実現しています。この下の方にですね、10年後には常識となっているであろう組織運営術となっています。今は非常識であっても、10年後には私たちの常識となっている、そんなエッセンスをぜひ皆様、先駆けてですね、10年後に先駆けて知っていただいて、これを実践してご自身が幸せになる、ご自身だけではなく周りの方をも幸せにする、さらに皆さんが所属している組織をも幸せにする、そんなヒントをこの書籍の中から取っていただけたらとても嬉しく思います。こちらですね、8月24日に発売です。今現在 Amazon で予約受付もしています。皆様とこの本からたくさんのことを学んで、世の中をもっともっと良くしていけている、そんな未来を私自身は見ています。今日は組織が結果を出す、非常識でシンプルな仕組みの本の紹介をさせていただきました。なぜやるのか、できるからです。上杉恵里香でした。